今回ね、思い切って Amazon で、睡眠時無呼吸症候群の解消グッズっていうのを2つ買ったんだよね。ベロがつっかえるって言ってたでしょ。こういうアイテムがあるのよ。ベロを前に出すことによって、喉のつっかかりを治す。こうして、この状態で、ね、あとこれ。CPAP ってみんな知ってるでしょ？こういうマスクして。これのなんか簡単版みたいなやつ。鼻に入れて、こんなスイッチあるのね。で、USB で充電できる。なんかね、ウィーンってなってるの。ちょっと風出てんのね。鼻で息しやすい。すごい。一応、鼻の通り良くなってるわ、これ。